一つ。日本ではほぼ1品種しか流通していないアボカドに注目し、さまざまな品種のアボカドの栽培に成功した横山陽一。匠の蔵。これだけの実がなるまでにどんな経過をたどるんでしょう。そうですね、これが、昨年の2月に満開の状態でした。花がですね、でそこから約10ヶ月を経て今この感じになってますね。横山は普通複数年かかるのを1年に1回の収穫に成功した。ビニールハウスの中にあちこちペットボトルの実もなってるように見えたんですけれども、ね、アボカドというのがクスノキ科なんですよ、はい、で大木になって上に上に行こうとするんですね。上に上に伸びようとする枝をペットボトルの重みを使って水平に保つ。こうすることで枝が木が弱るんですね。で花がつきやすくなるんですよ。花がつきやすくなる、はい、栄養成長から生殖成長に持っていくっていう、はい、じゃあこう自分自身がこうどんどん成長するんじゃなくて、そうですね、はい、子孫残さないとっていう気持ちにさせるってことでしょうか。はい、また重みで枝が垂れ実が地面で傷つかないように紐で吊り成熟させる。特別にアボカドを収穫させていただいた。はい、パシッと。すごい、このなんか手にまろやかな重みが加わりますね。はいはい、アボカドの方からいろんなことを教えてくれるんですよ。例えば水が欲しいときはこの葉っぱであったり枝が水が欲しいというサインを出すんですね。で、あと肥料が欲しいときもこの葉っぱの色であったり、そういった変化してくるんですよ。声が聞こえるではないですけども、それに近いものはありますね。